皆さんこんにちは、報徳学院学習ブログののしです。今日はお母さんの算数数学教室、お子さんが文字式の割り算でミスをしてしまうと、こういう場合どうしたらいいかということについて具体的な例を挙げて説明していきたいと思います。よくある間違いでこのような計算、 16x2y÷3分の4xy と、こういう計算で、これ割り算なので逆数にして掛け算に直して計算するんですけれど、その時ですね、 16x2y×4分の3xy とこのようにしてしまうんです。そしてこれ間違っていることに気がつかないで4と16だけを約分して、答えを数字が4312、x2 乗と x をかけて x3 乗、y と y をかけて y2 乗と、このように答えを出すんですね。でもこれ間違っているんです。これ掛け算にするときですね、この分数の3分の4の部分だけではなくて、後ろについてる xy の部分も逆数にしなくてはいけないんですね。ですからかけるの後ろには 4xy/3 と、こういう形が来なくてはいけないんです。ではこういう間違いを直すにはどうしたらいいかと、その時正しい計算方法ね、覚えさせましょう。この時ですね、まず割り算のまま 16x2y÷3分の4xy と、この xy を分子にこれ載せてしまいます。そしてこの状態で掛け算にして逆数にします。 16x2y×4xy/3 と、こうやって掛け算に直させるんですね。そして約分をします。4と16約分すると16は4です。 x 乗と x 約分できますね。こちらの x は1になって x の2乗は x になります。 y も約分できますね。そうすると数字の部分は4312と、文字の部分はこの x だけしか残っていないので x と、答えは 12x とこのようになります。ですからこのような間違いをしやすいお子さんはぜひ掛け算にする前、割り算の状態で後ろについている xy を分子に載せる形、こういう形にしてから掛け算に直すと、こういう方法をしてみてください。こういう簡単なミスをする場合、このミスを直すには反復練習が必要です。その時お子さんが自分がどんな間違いをするのか、ね、どういうミスをしやすいのかということを意識して練習するとミスはどんどん減っていきます。今日も最後まで見ていただきどうもありがとうございました。ではまたお会いしましょう。さようなら。